はい、皆さんこんにちは、たくやでございます。いかがお過ごしでしょうか。今回のね、動画なんですけれども、はい、タイトルとサムネイル通りなんですが、おうちでタピカツ、というですね、そういったね、企画でございます。タピカツねまあいい言葉なのか、なんかよくわからない言葉なのかっていう感じなんですけれども、まあタピオカですね、日本では非常に流行ってるっていうことなんですけれども、このニューヨークでもですね、やっぱり流行ってます。でね、特にチャイナタウンとか行くと、ものすごいね、たくさんね、そのタピオカドリンクを売ってるお店があるんですけれども、ただね、やっぱりね、ニューヨーク価格でございますんで、結構ね、一杯の値段が高いんですよ。このね、ミディアムサイズのやつでも平気でね、多分ね、日本円にすると600円とか700円ぐらいするんですよね。で、あまりにも高いでね、いろいろ試してみたいけれども、そうそうポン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 ね、飲めるもんではないので、そこで私は考えました。もうね、これ家で作った方がいいんじゃねとかって思ってね。はい、というわけでね、早速なんですけれども、タピオカ、用意いたしましたので、ご覧いただきたいと思います。はい、今回ね、2つのタピオカを用意しました。でね、1つはですね、こう皆さんご存知の黒いやつですね。で、これもう1つがカラフルなやつなんですけども、これね、赤とかね、緑とかね、白だとか青だとか黄色も入ってるのかな、こういったね、カラフルなね、タピオカもありましたので、用意しました。でね、これ1つなんですけれども、だいたいね、2ドル20セントぐらいだったので、これだけ入って1個250円です。はい、非常に安いですねはい、今回ね、こういったね、タピオカをですね、2種類、作っていきたいと思います。はい、ね、作り方なんですけども、こうやってね、ちゃんとね、漢字で説明されてますので、はい、なんとなくわかります。でね、もしね、漢字が読めないって方はですね、はい、この下にですね、はい、英語でね、一応作り方が書いてありますので、そちらも参考になると思うんですけども、非常に簡単です。はい、茹でるだけ、ザッツイットって感じでございますね。はい、それではね、今回ね、このタピオカ2種類、早速ね、茹でていきましょう。こうやって見ると結構カラフルだね、これね。はい、でね、これね、もう入れてね、なんかね、浮いてきたらもうそれでいいらしいんですよ。軽くかき混ぜて、で、もう浮いてきたら準備完了らしいですね。一応ね、2、3分茹でるっていうことなんですけど、一応こんな感じですね。はい、うわぁ、結構こうやって見るとカラフルですね、これね。いいね、カラフルタピオカ。はい、こちらの方もですね、なんとなくね、それっぽいタピオカになりましたね。はい、いつも見る黒いタピオカですねはい、というわけでね、タピオカ茹で上がりましたので、早速ね、ザルに開けて冷水で冷やしてですね、はい、持っていきたいと、思います。はい、というわけでね、タピオカ、準備できました。それではですね、早速ですね、こう実食といきたいんですけれども、何かね、物足りないですねはい、合わせる飲み物でございますね。はい、それではね、早速、ドリンクを、用意したいと思います。はい、ドン。はい、というわけでね、ドリンクやってまいりましたね。魔法かよみたいな感じなんですけれども、これとね、動画の編集の技でございます。はい、そんなことよりね、ドリンクをですね、紹介していきたいと思います。はい、まずね、こちら、はい、100% オレンジジュースでございますね。はい、これはね、なんかね、白いやつと合わせたいですね。はい、でね、次にあるのが、はい、カルピコでございます。はい、いわゆるカルピスなんですけれども、アメリカではね、カルピコというふうにですね、名前がついてます。はい、でね、続いてなんですけれども、はい、3番手、はい、多いお茶でございます。やっぱりね、タピオカにはお茶ということで、一応ね、多いお茶を用意してみました。はい、果たして本当に合うのかっていうね、感じがするんですけど、まあやってみましょう。はい、でね、次にあるのが、はい、チョコレートドリンクですね。はい、ミルクチョコレートドリンクです。これ甘ったるいんですよ、結構。はい、でね、次にあるのが、はい、スプライトですね。はい、でね、次なんですけども、ちょっとね、これ注目です。これやばいよ。はい、これわかります？これね、午後の紅茶なんですけど、これね、なんか違うでしょ。これ中国版の午後の紅茶なんですよ。で、これね、日本版の午後の紅茶もあったんですけど、そっちはね、値段がね、1本、これでね、300円するんですよ。で、中国版だと、あのね、200円だったんですよ。そう、でね、あのタピオカって、ほら、中国のものじゃないですか。なんで、一応ね、中国版の午後の紅茶、これをですね、用意してみました。はい、でね、あとね、これ、炭酸水です。セルツァーウォーター炭酸水ですね。これはね、
例えばね、このカルピスと炭酸水を合わせて何カルピスソーダみたいな感じにねしても面白いかなと思ってね。あとね、こういうねオレンジジュースと合わせてオレンジソーダとタピオカみたいなね感じでやってみても面白いかなというふうに思ったわけでございます。はい、というわけでね、早速なんですけれども一個ずつね、ちょっと試していきたいと思います。はい、それではねトップバッターなんですけれども、はい、まずこのねスプライト、このスプライトとタピオカをですねちょっと合わせていきたいなというふうに思います。じゃあね、タピオカちょっと入れていきましょうかね。やっぱさ、透明なやつだったらさ、こういうカラフル系のタピオカの方が多分合うでしょう、こうやってね。はい、こんな感じでございましょうかね。はい、もうちょっとね、赤と緑入れたいね、これ。はい、こんな感じでございましょうかね。はい、じゃあこれにね、ちょっと早速ね、スプライトを入れてみたいと思います。はい、というわけでね、スプライトタピオカができましたので早速ね、ちょっと飲んでみたいと思います。はい、いきましょうかね。うん、味はまんまスプライトそりゃ当然だみたいなね、感じなんですけど、これとねちょっと合わせてやってみようか。なんかね、やっぱさ、これ炭酸とタピオカはね多分混ぜて飲まない方がいいっすね、これ。うん、なんかさ、ほらタピオカをこうやって噛むじゃないですか。でその時になんかね、炭酸も一緒になんかねぐじゃーってね、じゅわーって口の中でねやばいことになってて口の中に不良入ってきたみたいなね、口の中で暴れてるみたいなね、なんかそんな感じがしますね。でもさ、これさ、カラフルタピオカ結構綺麗だよね。ほら、こうやってね、見るとね。うん。はい、続いてね、カルピスですね。これはね、やっぱね、黒いタピオカを入れて、で、この白いカルピスをですね、入れてみたいと思います。こんなもん？なんかすごい団子になってる。ははっ。はい、ではね、続いてね、カルピスタピオカでございますね。はい一体ね、どんな感じなんでしょうかね。このさ、黒いタピオカって多分黒糖を使ってるんですよね、色つけるのにね。うん、なんか甘みあんま感じないね。あ、うん、これいけるうん、なんかね、ほら、あのココっていうさ、 COCO って書いてココっていうのかな、あのさ、あのタピオカ屋さんあるじゃないですか。で、あれね、もちろんニューヨークにもあって、でそこにね、あのヨーグルト系の、何ヨーグルトっていうかね、ヤクルトとかね、ヨーグルト系のそのね、ドリンクも一緒に売ってるんですけど、それにね、なんか非常に近い感じがしますね。これうまい。うん、カルピスとタピオカ合うね、これやばい。うん、はい、では続いてね、3番手、はい、トロピカーナ 100% オレンジジュース、これとねタピオカをね合わせてみたいと思います。色どっちにしようか。これオレンジでしょ、だから黒い方にしようか。黒いのと普通のやつ混ぜてみる。こんな感じで入れすぎかな、タピオカはい、ではトロピカーナですね、豆乳。はい、というわけでね、続いてオレンジジュースタピオカでございますオレンジジュースとタピオカって合うのかね。これ一応ね 100% オレンジジュースなんですけど、いやー、どんな感じなんでしょうかね。とりあえずちょっとじゃあ飲んでみましょう。いただきます。うわ、これはね、なんかあんまり美味しくない。うん、あ、うん、やっぱね、オレンジジュースとタピオカはね基本やっぱないね。なんかね、もっとね、砂糖の甘みみたいな感じの、なんか甘さのあるやつじゃないとね合わない、ジュースじゃないと合わない。うん、なんか自然の甘みはね
このタピオカには合わないですね。やっぱね、砂糖とかそういうね、人工的な甘みの方がね、いいような気がする。うん、だからね、なんかこのオレンジジュースの渋い甘みがなんかね、より際立ってね、なんか、あ、なんかちょっと微妙みたいな。うん、多分これね、オレンジジュース単体で飲んだ方がうまい。はい、今度はね、このね、チョコレートミルク、これでね、ちょっとね、タピオカと合わせてみたいと思います。なんかさ、もうだんだんお腹いっぱいになってきて。だってタピオカってさ、結構お腹にたまるんだもん、これマジで。ちょっとさ、だいぶきついよね、これだけのね、タピオカ食べるってね。これはね、いける。うん、いや、やっぱりさ、タピオカってなんかね、砂糖、うん、なんか砂糖ベースのなんか、ね、飲み物と合わせないとやっぱり美味しくないね。うん、あ、これはなかなかいける。うん、チョコレートミルクタピオカなかなかいけますよ、これ。うん、はい、次はね、伊藤園の多いお茶でございます。カラフルな色が結構綺麗だね、これね。もうなんかさ、飲む前からさ、なんかこれあんまり美味しくないんだろうなみたいなね、なんかそんな感じがね、してるんですけど、でもほら、一応さ、多いお茶だからこれね。で、タピオカはあんまり味ないし、そうだからね、一応ね、多いお茶を飲んでるんですけど、ただこのお茶とタピオカが合うのかっていうですね、そこがね、ポイントになるわけでございますね。はい、今からね、あんまり美味しくないんだろうなっていう気はしてます。はい。では、いただきます。はい、あー、ダメだこれ。これはね、ただ苦痛でしかないです。はい。やっぱりね、あの、お茶はお茶で飲んだ方がいいよ。うん、はい、いよいよね、最後になりました、午後の紅茶でございます。でね、これね、一応ね、中国語版です。はい、なのでこの辺とかね、こうやってね、いろいろ見ると、一応ね、全部ね、中国語で書いてあるんですよ。ほら、公園とか、ほら、午後の紅茶もさ、これ全部漢字でしょ。これやばいよね。はい、これ中国産だと思います。はい、一応ね、ちゃんとね、ここキリン製になってるので、はい、正真正銘の午後の紅茶の、中国版でございます。はい、はい、これぞね、やっぱり、ね、タピオカミルクティーって感じですね。はい、まんまなんですけど。はい、午後の紅茶とタピオカ、ようやくね、タピオカミルクティーができました。ここまで来るのね、長かったね。まずね、この中国版の午後の紅茶がね、同じ味かどうかっていうのをですね、ちょっとね、確認してみたいと思います。ではちょっといただきます。あ、同じ味、これ同じだと思う。うん、あ、これ日本のやつと同じだ。これだったらさ、ね、輸入版のさ、なんか2.99ドルの300円のやつ買うより、こっちの中国版で全然いいような気がする。うん、あー、すっげー懐かしい。午後ティー飲むのなんてさ、何年ぶりよって話だよ、本当に。じゃあね、一応ね、タピオカと合わせてね、ミルクティーをいただきたいと思います。やっとね、なんかタピオカミルクティー来たね。合わないわけがないっていう感じなんですけど、はい、じゃあいただきます。うん、あ、間違いないね。うん、これがね、なんか今までやってきたあれなんですけど、はい、これがね、一番うまい。タピオカにはミルクティーだよ。うん。はい、というわけでね、今回の動画なんですけれども、お家でタピカツということでね、はい、いろいろな飲み物に合わせてタピオカを食べてみました。でね、いよいよ、はい、成績発表といきたいと思います。チャララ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 ラみたいなね、感じなんですけども、まず第3位、はい、第3位はね、はい、カルピスでございます。これはね、悪くなかった、悪くなかった、うん、本当に悪くなかった。うん、だからね、これはね、一応第3位でございますね。
はい、で続いて第2位の発表でございます。ドゥルルルルルル、はい、ミルクチョコレート。このねミルクチョコレートとタピオカもねなかなか美味しかったですね。はい、というわけでね、カルピスに比べるとやっぱりミルクチョコレートかなという感じでございました。はい、ではね最後にですね第1位の発表でございます。はい、第1位はですねこちらでございます。どうー、はい、午後の紅茶ミルクティー。やっぱねタピオカをね食べるんだったらやっぱミルクティーが一番だっていうことにね、今回ねようやく気づきましたね。もうね何をねしてもねやっぱねミルクティーが一番うまかった。はい。ただねやっぱねタピオカ屋さんでこう並んで食べるよりもまあそれもね並ぶことにね意味があるんですけど、でもねこうやってね、お家で簡単にね、タピカツもできるっていう意味ではですね、なかなか面白かったなっていう感じでございました。はい、というわけでね、今回の動画なんですけれども面白かったらぜひ高評価またね、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さんまた次回の動画でお会いしましょう。それではまた。